目のコーデはこちらになります。 T シャツをレイヤードしてメンズライクな印象にしました。47のキャップで少しヒップホップテイストでまとめてみました。このスウェットの特徴の横のスリットからごつめのベルトや白 T が見えるとコーデのポイントができておすすめです。やってみてください。アクセサリーは FUTGS の2連のチェーンネックレスです。最近重ね付けアクセサリー流行っているので、黒のトップスにこちらすごい映えますね。ハートのチャームが可愛いです。それからシルバーのリング、こちらも重ね付けしてつけてもらって、こんな感じでたくさんつけてください。あとは関節でここをつけたりするのも最近流行ってるので、ぜひ真似してみてください。2つ目のコーデはこちらになります。先ほどとデニムは同じマウジーのハイライズデニムです。横のスリットからさりげなく肌見せできるので、女性らしいラインも取り入れております。お団子、ピアスと顔周りに視線が集中されてスタイルアップ効果も見込めるので、おすすめのスタイリングになってます。ヘアは無造作にゆるっとお団子でまとめました。アクセサリーは白のトップスに合わせてオレンジ色で統一してみました。ネックレスはオレンジ色のお花のビーズネックレス、そしてブレスレットはオレンジの天然石と淡水パールを使用した大粒のブレスレットです。可愛らしさも取り入れつつ、ちょっとポップな感じで、ピアスはシンプルにゴールドのフープピアスと淡水パールついたゴールドのネックレス、リングですね、してみました。3つ目のコーデはこちらになります。上は黒のトップスでかっこいい印象になっておりますが、下はダズリンの白のマーメイドスカートで女性らしいラインを取り入れてみました。上下ともに結構ラフな素材とシルエットになってますが、デートにもおすすめなラインのコーデだと思います。ストレートアイロンで外羽にして赤リップでパキッとした印象に仕上げてみました。使用したリップはシュウエムラのルージュアンリミテッドアンプリファイドマットの163番です。続いてのアクセサリーは黒のトップスに合わせてシルバーでまとめてみました。こちらは FUTGS の黒のストーンを使用したイヤリングです。形がちょっと個性的なんですけれども、これがスパイスとなっておすすめです。それからこちらも FUTGS のノベルティで使用していたリングです。こちらもね、個性的でボンボンとしていて大きめのボールリングが可愛いですね。4つ目のコーデはこちらになります。先ほどのコーデとトップスを変えただけですが、ヘアとアクセサリーでガラッとイメージチェンジしてみました。オフホワイトとゴールドで上品な高見えコーデになってます。オフホワイトなのでがっつり決まりすぎず、ちょっぴりラフな要素もあっておすすめです。横のスリットからスカートのウエスト部分が見えて可愛くコーディネートできていると思います。使ったリップはジバンシーのものになります。続いてのアクセサリーは白のトップスに合わせてゴールドでまとめてみました。おすすめはこちらのポニーフックです。こちら FUTGS と真鍮アクセサリーの作家さんミズというブランドとコラボしたアイテムとなっています。こちらポニーフックなんですけれども、一つ縛りにした時にサクッと後ろではめると、これでもう完璧にヘアアイテムとして使えるので、とってもおすすめです。ぜひチェックしてみてください。5つ目のコーデはこちらになります。今季大活躍と予想しているレザースカートとユニクロ&セオリーのドライスウェットを組み合わせたコーデです。スリットからレザーをチラ見せすることで素材の違いがアクセントとなって簡単におしゃれに見えます。リップはロム&の13番イートドットリとなっております。秋にぴったりの色味で
素敵な大人女子に仕上げてみました。アクセサリーはゴールドベースでまとめてみました。ヘアスタイルは黒のカチューシャに一つ縛りだったので、アクセサリーを主役級にしてみました。こちらゴールドのタッセルを使ったロングピアスです。サラサラしていて動きのあるアクセサリーとなっています。で、リングは淡水パールと星がついた遊び心あるリングになっています。黒のレザースカートでピリッと大人かっこいい感じだったので、今回はアクセサリーでスイートな感じを出してみました。6つ目のコーデはこちらになります。今回も先ほどのコーデとトップスを色違いにして組んでみました。オールブラックコーデにピンクのリップ、ピンクのオーバルイヤリングがポイントになってます。ボールチェーンの組み合わせでピリッと若干レトロなコーデに仕上がっております。今回使用したリップはアディクションのザ・マットリップリキッド3番です。アクセサリーはシルバーベースでまとめてみました。今回はオールブラックコーデでしたので、メイクと、アクセサリーはブルベのピンクで合わせてみました。こちらボールチェーンのブレスレットたまらなくスパイスとなって可愛かったです。そしてこちら FUTGS 定番アイテムのオーバルイヤリングピアスです。今回ちょっと模様の入ったピンク使ってみました。こちら好きな色オーダーメイドでお作りすることができますので、ぜひチェックしてみてください。